こういうとこ書いてね。はい。誘導書から坂井さん検索項目書いてね。はい。4月の日頃だとあ、しまった。目の写真撮るの忘れた。明日撮るわ。はい。もう出てきちゃったからさ、書いておいて、明日の上の写真。お姉ちゃんどこ行きます？お花ちゃんが知ってるんですか？そうだね。ちょっと、この前の命がちょっとついてるから、シュッて。永田さん、ちょっとそこですね。はい、玉木さん、お待たせしました。はい、お願いします。ご飯食べるよ。花ちゃん。なるべくお花ちゃん今日ちょっとコンカードして。なるべく出てる部分から消毒して。大変だから。取れない取れない。濡れタオルでゴシゴシして。取れないじゃんね、ちゃんと。で、なんか手出ちゃうんで、手が出てくるのあ、で、出てたら肩持ってたのが今できたら寝させてもらってる。寝かした方がいいの？あ、いや、横じゃなくて、横じゃあ、座らせた方がいい。伏せるのじゃあ、はい。嬉しい。はい、じゃあご飯食べる。お利口さん、お薬だよ。お、上手だね。上手だよ。おはなちゃん上手。上手だね。よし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 。上手だよ。おはなちゃん上手。上手。お薬も終わり。お薬終わった。終わってない。終わったって。お薬は終わってる。薬終わったって。そう、こっちの方が美味しい。上手ね。上手だよ。食べるの上手だよ。嫌なの。嫌だったって。でしちゃったね。よし。おっと、足も出てくるの。薬の時の方が飲み込みよかった？こ前手と後ろと。れでいいかな。がっつりお酒。こっちでどう？もう暴れちゃうんで。逆だっけ？これでよい？こっちで邪魔にならない。さくらさんが持ちやすい方でお願いします。でもこれなら邪魔にならないかな。そうだよね。どっちでもいいです。上手。ごくんしてるね。ごくんしてるよ。偉いよ。お利口さん。まだいっぱいあるね。上手だよ。出てくるね。出さないで。ごくん疲れちゃった？よし。ごくん疲れちゃった。苦しい？
上だね。さ、人がいる気持ち悪いよね、ちょっとね。よしよしよし。ちなみに今日はまだあ、ごっくりしたじゃん今。ごっくりしたね。上手だよ。あ、もう一回。あ、ちゃん。きれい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 き
あ、そうそう。あなた。あ、そうそう。しっかり押さえてもらっていいですか。はい。しっかり押さえてもらっていいですか。いいねよ。割れるんです。いいねよ、ほのちゃん。ほのちゃん、ごめんね。お家を話すからね。よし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 。あ、ごっくりしてごっくり。よしよしよし。お利口さん。そうだね。疲れてきた。あ、そうそうそう。あ、ごくん、大丈夫？大丈夫？よしよしよし。よしよしよし。ためためしてるよ。あ、ごくんしたの。ふきやだ。きれいだ。歯磨き終わったら楽にしても大丈夫そうですか？うまく終わったらそうですね。歯磨きまで。いや、上手ね。歯磨き絵はちょっとあ、そう。やった。でこれ取るんですけど、ちょっとそのあ、はい。顔を拭かないと。顔拭いたら離すからね。ごめんね。あとはね、長期トールパンチきちゃうからね。長期トールどういうのをちょっと毎日2週間以上見ると出ちゃったね。ふきだから。ちょっと出るよね。ちょうどもうちょっとタオル。はい。おしっこ出たね。先顔拭きますわ。はい。今日からよくなってね。おしっこ出ちゃった。あ、そうそう。やだったね。
持ち上げてもらって、寝ちゃったね。寝ちゃったね。じゃあそれやっぱり2週間